こんにちは、りょうです。今私は津山市に来ています。ここ津山で有名な心霊スポットといえば津山プラザホテル。この津山プラザホテルは裏側がちょうど墓地になっているみたいなので心霊スポットになったんじゃないかなっていう。ホテルでは女性のすすり泣く声が聞こえたりとかっていう話もあるらしいです。今日はこの津山プラザホテルを徹底調査していきたいと思います。やるぞ。使われてないみたいなので、ここももう道も草が生い茂ってます。ご覧ください。私に調査されるのが怖いんでしょうか。ということで心霊スポット不認定ということで終わります。絶対調査できないです。今見てもらったように津山プラザホテルの廃墟は徹底調査することができなかったんですけど、もうこのすぐ近くに白洋大学の寮の廃墟が、巨大廃墟があるみたいなので、そこを徹底調査していきたいと思います。やるぞ。津山プラザホテルからというよりも津山プラザホテルに上がるもう坂道に入り口にあります。ここ寮の廃墟。作用音楽大学常磐寮、ここが学生の寮だったみたいです。あ、立ち入り禁止です。この大学の元寮も入ることができない、調査することができないので心霊スポット不認定ということで、単なる廃墟ですね。いろいろな霊現象も起きているという話もあるので、それがホテル、ナイトバード。